タイ国鉄のウボンラッチャターニーという駅にやってきました。東北本線の終点ですね。赤い屋根が特徴的ですね。ウボンラッチャターニー、駅前にはなんか機関車が置かれてますね。昔使われてたのかな。ウボンラッチャターニーの駅は市街地の外れのようですね。駅前は閑散としてますね。標識にも左行くとウボンラッチャターニーですね。ここはウボンラッチャターニーじゃないのか。右行くとシーサケート、ということです。まあちょっと市街地の賑やかなところまで歩いていきたいと思います。高床式の家がありますね。まあ多分そうですね、なんかこう柱で家を支えてるっていう。多分そのタイは雨が多いので高床式にしといた方が、まあ居住環境として、まあ湿度が良好に保てるのかもしれませんね。高床式にすることで通気性を良くしてっていう。なんか車両、鉄道車両のなんか古いやつが置かれてますね。あ、消防署かな。消防車が赤いのはバンコク共通なんでしょうかね。ゴミ箱が無造作に置かれてますね。邪魔ですね。まあなんかいかにも南国って感じの道路ですよね。今日は2023年2月8日です。タイは乾季ですね。乾いた季節。連日晴天です。暑いですね。まあ、タイの中ではこれでも気温が低い時期らしいですけど、日本で言うなら思いっきり夏ですね。めちゃくちゃ暑い。で、ちょっと幹線道路に合流してきた感じかな。なんか歩きづらいですね。列車の汽笛が、多分自分が乗ってきた列車がウボンラッチャターニー駅で折り返すんでしょうね。壁画ですね。汽車かな。なんかイラストの雰囲気は日本と似てますね。日本とほぼ変わらないかも。なんか機関車みたいな。国鉄の駅員さんですね。駅員さんやっぱ旗振ってますね。赤の旗と緑の旗。駅に着くと、そのまだ乗降中ですよって時は赤い旗で、出発 OK ってなったら緑の旗、緑の旗を振って合図する。壁画が続きます。すごい顔してますね。面白いね。バス停みたいなものがあるけど、バス停なのかな。時刻表とかないですもんね。まあ時刻表があっても時刻通り来ないんでしょうけど。タイの美しい女性の顔が、
い建物ですね。なんだろう、荘厳な感じ。わ、トラックに人が乗っかってるよ。トラックの荷台に橋を渡っていきます。橋の下を覗いてる人がいますが、何をしてるんだろうね。川はあんまり綺麗じゃなさそうですね。なんかバッチそう。寒気って雨が少ないから川の水どんどん減ってくのかな。なんか簡素な桟橋みたいなものがありますけど、漁業とかやってるんでしょうかね。素朴な感じですよね。橋が水没してますやん。ねえ、水没してますね。またバス停のようなものがあるけど、バス停なのかどうなんでしょうか。バイクで逆走しちゃうんだ。しかもノーヘル。タイはバイク乗るときヘルメットかぶらなきゃいけないっていう法律はないのかな。まああったところで守らないんでしょうけど。まあでも日本だと、ヘルメットかぶらないと罰金ですよっていう。まあでもパターナルですよね。別にヘルメットかぶらなかったせいで人に怪我させるとかはないわけですから、自分が怪我するかもしれないってだけなのに、規制かける日本はパターナルだよね。あ、トラックの荷台に人が乗るタイプの、あ、違うか。また高床式のバス停みたいなものがありますね。まあ、バス停なのかわからないけど、ホームセンターショッピングセンターみたいな建物があるし、セブンイレブンとか、なんかさ、日本でいうところの、国道のバイパスのショッピングゾーンみたいな、地方都市にありがちな、バイパス風景みたいな、それと似てますね。まあ日本もタイも気候や文化や宗教は違っても、やっぱり人々が求めるものは同じだし、やっぱり似てくるんでしょうかね。噴水の水がすごいなんか涼しげですね。暑いですよ。30度ぐらいあるんじゃないかな。あ、この噴水の近く行くとちょっと涼しい。ただ暑いので、あんまりタイの人たちは歩かないですよね。歩いてるとバテちゃいますから。あと ATM がすっごく多い。地方都市でも ATM が街中の至るところにあるね。まあ、そんなにたくさんお金持ってきてないので、場合によっては ATM でお金下ろそうと思うんだけど、手数料はどうなってんでしょうね。バーツ引き出せるらしいんですけど、あー、これなんかショッピング、あ、これはあれでホームセンターの類だよね。何書いたんだろう。これはなんだろう、サッカーの試合ではないよね。なんだろうね。
橋を渡っていきます。橋多いですね。川も濁ってるな、汚いね。いろんな広告看板が華やいできましたね。いよいよ中心市街地に差し掛かってきたかな。橋を渡り終えると、なんかいろんな看板がでかいですね。ロータリー式交差点ですかこれ。今まですごい大通りだったのがいきなりロータリーになるんだ。そして噴水、はあ、なんとも言えないシステムですね。この辺りからごちゃごちゃしてきましたね。お店がごちゃついてます。首なしの、人形というかね、いますし、衣料品店が多いですね。まあ、暑いのでこういうアーケード的な感じ、お店からこうね、屋根が伸びてる、そういうのが多いですね。いすゞ自動車とかの、日本の自動車とか結構見かけますけど、なんか結構古い、なんか建物が古いですね。建物が古くてちょっとこうね、汚れてる感じがありますね。あ、楽器屋さんがあるんだ。あ、そしてタイの本屋さん、あ、古本屋かな。ねえ、なんかいろいろとね、タイの王女様かな。なんかね、なんか噂によるとタイの王女が病気になっちゃったとかいう話を聞きましたけれども、よくわかりませんけどね。地球の歩き方っていう観光ガイドブックによれば、ウボン・ラッチャターニーの街はここが中心と呼ばれるような、一番の中心部みたいなものがなくて、なんかダラーンとこう市街地が広がってんだよって。ウボン・ラッチャターニーパブリックライブリー、あー、公共図書館ですかね、私立図書館みたいな。派手ですよね、なかなかね。日本は結構図書館って地味なものが多いんだけど、タイの図書館は派手なのかな。あ、アーチのところに王様の写真がついてんですね。あ、王様の足元をくぐらせていただくと、そういう儀式なのかな。タイはいろんなところに王様の肖像写真が掲げられてんですよね。国鉄の駅にも、一駅一駅、どんな小さな駅にも
王様の肖像写真がありますし、いや、ありますじゃないですね、王様の写真を掲げさせていただくと、ね、僕たちには王様がいつも見ていてくださるんですよと、辞める時も貧しき時も楽しい時も嬉しい時もいつも王様がついでいてくださるということなんじゃないかと思いますけれども、なんかショッピングセンター的なものかな、なんかね、カーブしてますね。こうしてみるとやっぱりウボンラッチャターニーの駅は市街地からは相当離れてますね。もう少し線路伸ばして市街地ど真ん中に駅作ってくれればよかったのになんて思うけど、まあでも鉄道の地位もそんなに高くないのかな。一つ一つのお店が個性的というか、俺は俺、お前はお前って感じで統一感ないですね、みんなでウボンラッチャターニーの、街を作っていこうよってよりも一人一人が勝手気ままにお店やってるっていう、まあ、そんな風景ですね。だ、そうか、ウボンラッチャターニーは空港もあるんですね。結構うるさいですね。タイの人はバンコクからウボンラッチャターニー行くときは飛行機使っちゃったりするのかな、まあ、その距離感覚とかわかんないんだけど、でもやっぱり鉄道はよそ者に優しいですよ。タイは結構道路交通が発達してて、バス、長距離バスとかも多いみたいですけど、でもね、この前バスターミナル行って、丸々行きのバスどこですかってさ、一生懸命聞いたんですよ。タイ語わからん、英語わからん中で、なんとか翻訳機使って聞いてみたんだけど、まあ難しい。それと比べたら国鉄の分かりやすいことよ、日本でもタイでもやっぱり鉄道は初めての人に優しいので、やっぱり鉄道はちゃんと維持してってほしいな。この辺は古い建物が多くなってますね。ちょっと貧乏人的な雰囲気が。うわ、落書きとかね。ある意味日本で言うと、この渋谷の街をもっと汚くして雑然とさせたような、そういう場所とも言えますね。東京に渋谷っていうね、知るぞ人ぞ知る街があるわけですが、渋谷は汚いんですよね。これ標識に落書きしちゃってさ、だからタイは自由奔放で何でもありでおおらか
な雰囲気でもあるけど、一方で、いや、たださ、適当になっちゃってるだけじゃないかっていう面もありますね。ああ、バスが走ってますね。うん、古そうなお店が多くなったと思ったら、またなんか華やいでくる。確かにここが中心ですみたいなところはなかなか難しいですよね。ああ、でもなんか屋台とかあるんですね。果物とか売られてて、いかにもタイっぽいですね。雑貨屋さんがあったりとか、でもやっぱ歩いてる人が少ないですよね。なんかいかにも日本の地方都市っぽい雰囲気もあるかな。ねえ、まあそんな感じで今日は、タイのウボンラッチャターニーにやってまいりました。タイの旅行をこれからも続けていきたいと思います。ありがとうございました。